はい、土曜日18時を回りました。音楽業界辺境の住人、プロデューサー兼作曲家の割田康彦でございます。さて本日のミュージックテラスウォンテッドは何回目ですかね。130ぐらい行ってる？134とかじゃないですかね。おー、134とか言ってる、はい、約134回目でございますが、先週の約133回目の放送はどうだったんすかね。はい、猫大好き、猫アレルギー、猫舌、シンガーソングライターのかなです。先週はですね、割田さんね、ご多忙により必ず第2弾をさせていただいたんですけど、企画から台本を書いて編集までをね、ちょっと一人で初めてやってみたんですけど、なんかね、別番組が完成したと評判になってしまって。評判っていうのは、評判なのか。評判っていうのは、そのような評判ってことで、いい評判とかじゃないんですけど、別番組が誕生したとの感想をね、いただきました。いやー、なのでね、ぜひ第3回目もできたらいいなと、こっそり虎視眈々と狙ってます。おはい、紆余曲折、不器用貧乏ギタリストの尾藤大輔です。皆さんこんばんはもう先週は必ずの一リスナーとして楽しませていただいて、そもそもなんかもうね、はい、私たちお呼びではないらしいよ。もうそうですよね。そんな評判がもうなんかずっと、もう必ずでいいみたいなそんなことない。いや確かに聞いてて、仕上がりっぷりを聞いて、男2人いらないんじゃん綺麗な高音があれば。そうそうそう、濁った定期は、綺麗な高音というか、あれは超高音じゃないですか。あれ面白かったよね、音域チェック。面白かったですね、実験的な超音波みたいな。なんか低いミから結構上のミまで出ますねそうですね。なんか結局何オクターブなのみたいな。結局そう、何オクターブなのか分かんなかったんですけど、いや3オクターブで、3オクターブ、3オクターブもうありえません。あれはあんな出る人いないから、すごいですね、超音波が。普通どんぐらいなんですかね。普通はでも、まあかなちゃんの何レコーディングで使えるのはだいたい下のファから上のレぐらいだから、うんうん、1オクターブ半ぐらい、2オクターブ弱ぐらい。そうですよね、広めですね、音楽的なね、音域は、うん、音楽的にはまあでも大したもんです、はい、であれを我々男性もちょっとやってみたいなと思ってますけど、おじゃあちょっとビド君やってみて、はい、今から。わかりましたドーって出る。ドー。ドーってどの音だ。ドーってどの音。そもそも僕音程が取れるかからです、ね。かなちゃん出る。ドー。ピアノの音。ピアノは今 iPhone のアプリなら。いいよ、 iPhone のアプリで。ドーってちょっと出してみようか。出ます。真ん中の C3 とか。ドー。ドー。もう最初からピッチが悪い。大体大丈夫です。ドー。C。ラー。ソー。ファー。割田康彦、かな、尾藤大輔のミュージックテラス。こんばんは、猫大好き、猫アレルギーなシンガーソングライターかなです。不器用貧乏、紆余曲折ギタリスト、 BB こと尾藤大輔です。音楽業界辺境の住人、プロデューサー兼作曲家の割田康彦でございます。この番組は音楽的な出会いを求めている人たちをつなぐきっかけを作る特殊音楽番組。 SNS 全盛の世の中であっても、自分の会いたい人になかなか会えない現実、そんなあなたのお役に立てたら。作詞家作曲家、サウンドクリエイター、 DTMR、 シンガーバンドマン、音楽業界人などなど、プロインディーズ問いません。こんな人と出会いたい、こんな人と知り合いたい、こんな私を知ってもらいたい。ミュージックテラスのテラスはテラスのテラス。出会いを求める音楽人に光を照らし、ワクワクを生み出し、意図しない化学反応を巻き起こす番組です。せーの、ウォンテッド。というわけで本日はこちらの企画、Mテラ初企画、応援ソング&和風楽曲特集、せーの、第1弾。イエーイ、音楽も低くなってきた。というわけでですね、2023年一発目の企画はですね、昨年末に募集いたしました応援ソングと和風楽曲、これをですね、織り交ぜ、一種格闘技という形でですね、同時にご紹介していこうかなと思います、はい、っていうのはね、和風楽曲ね、結構ねインストがやっぱ多いな。あ、なるほど。なのでね、ちょっとね応援ソングと織り交ぜながらね、やるとより引き立つかなと。そうですね、一種の。というわけでもう早速いってみましょう、今週の1曲目はこちらの方。はい、内山みゆきさん、青森県上北郡出身のシンガーソングライター。
オリジナル楽曲は失恋や震災等のノンフィクションをテーマにしたものが大半で、ポップなメロディーに魂を込めたポップソウルを独自ジャンルとして掲げています。関東のライブハウスやライブバーを中心にエレアコでの弾き語りで活動中とのことです。楽曲に関するコメント、はい、応援ソングです。楽曲タイトルはラン。ご本人様より音声コメントが届いております。ミュージックテラスウォンテッドをお聞きの皆様こんばんは。青森県出身のシンガーソングライター内山みゆきです。今回は応援ソングをオンエアいただけるということで、内山から夢を持つ全ての人に聴いていただきたい前向きな思いを込めたオリジナル曲ランをお届けしたいと思います。お聴きください。それではお聴きいただきましょう。作詞作曲歌唱内山みゆきさんでラン。タイトルにランが入る曲は名曲って相場が決まってます。イントロから期待通りのサウンド、この曲がオープニングになっているアニメ絶対好きです。いや、むしろ透明イラスト主体のエンディングでもいい。お聴きいただきましたのは内山みゆきさんでランでした。続きましてこちらの方、はい、ヤッキさん、埼玉県在住、スタジオワンユーザー、趣味で歌を作っていますとのことです。楽曲に関するコメント、はい、和風楽曲です。楽曲タイトルは正月ワンダフル。おととし、ご存知深夜の2時間 DTM にて正月をイメージした和風の曲というお題があり、その時に作った曲を思い出したので、その曲を手直ししたバージョンを応募させていただきます。琴、尺八、三味線などの和楽器をメインにして正月の様子を奏でたインスト曲ですとのことです。それではお聴きいただきましょう。作曲ヤッキさんで正月ワンダフル。曲が始まった瞬間、一瞬でお正月気分に戻りました。自分まだまだ全然お正月いけます。やらせてください。和楽器主体だけど元気が出るような賑やかさとエネルギーで楽しいお正月を感じます。2023年はまだ始まったばかりだ。お聴きいただきましたのはヤッキさんで正月ワンダフルでした。続きましてこちらの方、はい、うぬいさん、神奈川県在住、いろいろな生き物やさまざまなものをテーマにした歌を作り続けてはボーカロイドに歌ってもらって動画にして公開していますとのことです。楽曲に関するコメント、はい、和風楽曲です。楽曲タイトルは新いろは歌。いろは歌とはい、あの昔のいですね、あのぬみたいないとか、えあのるにうにょうにょがついたえ
も含んだひらがな47文字を重複させず全てを使って作られた文章で、古来より様々な場面で使われています。しかしある時バカリズムさんがこの文章は濁点を使っているじゃないかという主張をされていたことがあり、それに共感を覚えてしまった私はさらにんという文字を加えたひらがな48文字を全て使い、しかもそれら48文字を重複させずに歌詞を作ることに成功しました。日本の四季がうまくまとまった歌詞にできたかなと自負しておりますとのことです。それではお聞きいただきましょう。作詞作曲うぬいさん、アレンジたともさん、歌唱初音ミクさんで新いろは歌。うぬいさんの曲はいつもタイトルから好きです。曲紹介でしれっとおっしゃってましたが、さらりと手の込んだことをされています。パッと聞いただけじゃ良い意味で全然気づかない自然な歌詞、しかも日本を四季を色濃く感じるこの雰囲気、日本語って美しくて面白い。お聞きいただきましたのはうぬいさんで新いろは歌でした。続きましてこちらの方、はい、岡秀俊さん。全国各地で歌う魂のシンガーソングライター。背中に担いだ上りとリーゼント、そして強烈なインパクトとストレートな歌詞が特徴的。人生を歌うをモットーに、会場規模の大小を問わずギターを携え、日本各地で人生の応援歌を歌い続けていますとのことです。楽曲に関するコメント、はい、応援ソングです。楽曲タイトルはもっとできる。ご本人様より音声コメントが届いております。どうも番組をお聞きの皆さんこんにちは。人生を歌うというのですね、モットーに人生の応援歌を歌っておりますシンガーソングライターの岡秀俊でございます。長いことねあちこちで、活動しているので、お知っとるぞみたいな感じの方いたら嬉しいなと思うんですが、初めての方も多いかと思います。今回はですね、自分の中で、作った楽曲の一曲、もっとできるというのをお聞きいただきたいと思います。どうぞ。それではお聴きいただきましょう。作詞作曲歌唱岡秀俊さんでもっとできる。人と比べて俺はどうなんだとか、くだらないことで今日も落ち込んで終わった。できないやらない理由を並べて何かのせいにしてみたけれど、誰かを真似なきゃ時に不安になったり、進むべき道も見失っては、だけど歴史上の偉人を想像してみた。彼らにできたなら俺にだってできるはず。教えられた正しさを思い切ってなぎ倒した。うまく生きられない俺に一体何ができるのか。
というわけであっという間の15分間、今週ご紹介した楽曲情報は番組ホームページに掲載させていただきます。さあ来週はですね、この続きですね、第2弾をお送りいたします。音楽番組ですね。もうね心入れ替えてね、はい、あの音楽番組に徹しますよ。そうですね、真面目に、真摯に今年3月までを全うすると。そうですね、真面目な姿を見せて、もうこの先どうなるか分かりませんからね、はい、真面目に真面目にいきますというわけでお送りしてまいりましたのは森さんこと森田康彦と尾藤大輔とかなでした。それでは皆さんせーの、おたしゃべ、ありがとうございます。岡秀俊は歌が下手でやのにギャーギャーいつも歌っていて、それでいいそれでいいや俺は、そんな俺をバカにしながら君の力に変えてくれ、君が一歩でも前に進めるように、だって笑顔をくれるみんながおる、それが俺の答えや間違いない。やりたい放題やればいい、時代の流れや誰かの評価、世間体なんかよりもたった一度しかこの世に生きてない、あなたが幸せでいることの方が大事、時代も人の意見も曖昧なもので、正しそうに見えるものがいつも正しいわけじゃない、時代がもし君の意思に背くなら時代なんて勝手に変えちまえばいいんだし、同じように感じてるどこかに誰かがいるから、そいつらと手を取り合ってぶっ壊してしまえばいいんですよ。こんなに無様な俺が恥をさらして叫んでいても、なんとかほれやって行けるから、君ならもっともっとできる、君ならもっともっともっとできる、君ならもっともっとできるはずさ、もっとできるよ、君ならもっともっとできる、君ならもっともっともっとできる、君ならもっともっとできるはずさ。